本日もね、昨日のあのテスラバイオヒーラーですね、まあその使用レポートですねについて話をしたいと思いますね。これは私が使っているもので、まあ小さいタイプのものですね、を2個使っていますね。まあこうやってね、あのかなりこの何ていうんですか、あの使用感があることでお分かりかと思うんですが、最初にね片っぽを買ったのは去年の11月頃ですかね。その辺に吉田研究所、統合研究所さんですね、東京のそこへ注文しました。それで、まず届くまでに4ヶ月くらいかかったんですけど、まあ、その理由がですね、成田空港でこのね、輸入してきたテスラ缶が止められてしまって、そこから出せないっていう状態になったんですね。で、なぜまあ成田空港で止まったのかについてはちょっとまあいろいろね、まあ謎はあるんですけど、まあ4ヶ月ぐらい止まって、まあそこは心配はあったんですけど、実際家に届きました。3月の頭頃に1つ目が届いたんですね。それで、まあ、長年のね、まあ、うつ病、パニック症、その他もろもろ体中に、まあ、いろんな病気があってですね、まあ、ひどい状態だったんですけど、まあ、こわごわとですね、とりあえずこの一つ目ですね、を使ってみました。使い方についてはね、ただ置いていくだけです。ただ、ここからですね、528Hz の、まあ、振動周波数が出ていて、それが私たちのね細胞内の遺伝子をですね修復する、まあその振動周波数が狂っているものをね戻すっていうね、そういう仕組みだと聞いてましたんで、まあ副作用とかそういうものはないとは思うんですけど、一体どういうね感覚がするんだろうかというところは、まあ心配はしたんですね。でちなみにこれはですね、中に乾電池を入れるとかそういうこともありませんし、加熱するとかね、水をかけるとか、そんなことも何もしなくてもいいものです。ただ、こう置いてあるだけですね。今これ私触っても全くね、乾電しませんし、特にその、なんて言いますかね、こう置いていくだけで良いというものなんですね。さあ、それで、まあ触った感触っていうんですかね、それについてなんですが、これ落ち着いてやらないといけないんですけど、僕の場合はね、うつ病パニック症、あまりにひどくなりすぎてしまって、ちょっとまあこう、変な言い方ですが、多臓器不全的なね、もうちょっとこう、呼吸がこの、止まったりするんで危ないというか、まあそういう発作状態にあったもんですから、あまりにその、強烈な刺激がね、ありますと、そのまま死んでしまうかもしれんという、まあそういう恐怖も正直あったんですけど、まあ、ちょっと遠巻きにやると言いますかね、ベッドの下の引き出しに入れまして、自分の足先ですね。足先からおそらく距離50センチぐらいのところにこの1個目のものを置いてみたんですね。そしたらですね、かかとの後ろぐらいからなんかこう、じわーっという、こうなんかこの神経伝達がぐぐぐぐぐっとね、こう、こうなってですかね、足のアキレス腱のあたりからだんだんふくらはぎを通って上に上がってくるような感じがしまして、そのグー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 というね、この、なんかこう、なんていうんですかね、これは血流もしくは神経伝達もしくは神経伝達物質の流れが復活したのか知りませんけど、そのグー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 というこの、まあ、エネルギーの流れがですね、まあ、腰の辺まで来ましたですね。で、その辺から、まあ、さらにこのグーグーグーと上の方に上がって、どうなるんだこれはっていうことね、ちょっとこれ強いんじゃないとかって最初は思ったんですけど、まあ、そんなような感じで、なんていうんですか、明らかにも体にですね、この、まあ、衝撃というほど大きいものではないんですけど、まあ、エネルギーが伝わってくる感じがしましたね。ですから、この、まあ、動悸が止まらなくなるとかね、呼吸が、できなくなるとか、まあ、そういう、やばい、症状がありますので、あんまりこれは、心臓とか肺に近づけたらいかんな、ということで、まずは足先で、1ヶ月ね、やりました。そしてね、1ヶ月でだいぶ変わって、できたのはやっぱり睡眠ですね。一番ひどい時で、まあ、48時間ぐらい全く眠らないとか、まあ、そういう、ね、眠れなくてもどうなっちゃうんだっていうね、そういうことがぼつぼつあったんですけど、それはこれで止まりました。やっぱ睡眠がね、熟睡ではないんですけど、数時間ごと細切れですけど取れるようになってきたんですね。ですから、この3月以降ぐらいから本当僕元気出てきて、この動画のね、
なんていうか、投稿回数も増えてきたと思うんですけど、3年ぐらい前から多分ね、YouTube でね、ちょこちょこものは出してるんですけど、まあ、1週間に1回ね、もう鉄道写真、それも近所のね、なんていうんですか、配線跡をちょろっと30分ぐらい行くのがやっとという、まあ、そういう、本当に瀕死の状態を、まあ、ちょっと付き添い付きで写真撮ってたんですけど、多分、去年ぐらいから僕は動画は週2ぐらい。で、最近ですともう本当に結構な数出してるでしょう。だから、着実に元気になってるんですよ。で、効果としては、とにかく初めのうちは神経伝達がね、止まって、なんていうんですかね、食べれない、眠れない、もう動悸が止まらない、息が吸えない、苦しいっていうね、もう死ぬかもっていう、その恐怖が止まらないみたいなね、そういう状況だったんですけど、結構和らいだんですね。で、非常に感動しまして、1ヶ月ぐらいでね、これ、1段階、その体調が上に上がったわっていうね、もう苦しくてほとんど寝たきりっていう状態から、そこそこ動くようになってきました。ただ、一つ言えることは、僕はこれだけで治療してるわけじゃなくって、何度も言いますけど、東洋医学的なね、食事療法やら、温熱療法やら、オイルマッサージやら、針やら、灸やらね、もう考えられるのは全てやってますから、これ一つで、回復したっていうことは、まあ正直言えないです。ただ、いろんなものをやりながら、これを追加したときに、やはりこの効果があったことは、まあ自分自身にとっては間違いなく、それでとにかく一段階体調が上がったことは確かです。さあ、それで、これ1個7万9800円ぐらいしたんですけど、確かそのくらいだと思います。今、為替レートが変わったので、もっと高くなったかもしれないし、吉田統合研究所さんは大量に輸入しているので、多分定額でずっと売ってるんじゃないかっていうふうに思うんですけど、まあ、在庫あるってことで、今は成田空港で止められるとかそういうことないんで、まあ、注文したらね、すぐ来るっていう状態とは思いますね。で、この一缶、これは79,800円の缶ですけど、動物用はこれにちっちゃい、ね、ペット用はこの半分ぐらいで、半額ぐらいだと思うんですけど、医療用っていうのがあって、これは本当に渋滞の患者さんですね。用が、まあ、200万円のやつで、このパワーが、こいつの100倍、ぐらいのものがあるらしくて、ですから、まあ、本当にお金があって、重病っていう人たちにとっては、私は、まあ、それは、まあね、使いたい方はどうぞと、ね。私は富裕層でありませんし、病気長いんで、本当お金ないんで、まあね、本当になけなしの、まあ、貯金をはたいて買ったんですけど、ただ僕の考えの中には、死んだ時にお金持てても仕方がないんで、病気を治すためにね、長年必死でまあ、節約して貯めたお金をね、全部つぎ込もうっていう、そういう決意をして、こういうものに、まあ、挑戦したということなんですね。それでですね、今度は2個目を買いました。それが去年の4月頃だったと思います。1ヶ月で届いたと思うんですけど、ですから去年の5月ぐらいから2馬力でね、やっているんですね。で、片っぽは足の先っぽですね。ベッドの下、多分、高さ30センチから50センチぐらいのところで、1個置き、もう1個は腰の下ですね。お尻の下というか、まあ、腸に、この 528Hz が届くようにということで、お腹の下ぐらいに当たるところに置きました。で、このお腹の下のやつですね。これについてはね、もう確実にこれが置いてあると、その腸がね、お腹の中でピクピク動くことがわかります。とにかくそのお腹がね、まあ、その本当に病気になると物食べれないし、仮に無理に食べても、まあ、汚い話で申し訳ないんですけど、全部下って出てしまう。全く消化吸収ができないっていう状態で、本当困ってたんですけど、これのおかげでね、腸がピクピク動くようになってきたんですね。で、まあ、両方使ってですから、5月に使ったものと3月に使ったもので、まあ今1月なんで、まだ丸1年なってないんですけど、まあお腹の話ってことで言いますと、今私は食事は3食取れるようになりましたし、やっぱり食べれるようになると、まあエネルギーが出てきて動けるようになるんですね。それからその呼吸がそのできなくなるってやつですね。こう鼻から空気が、入らなくなるんですね。口からも入らなくなるという、そういう発作が起きて、まあ、これ本当苦しいんですけど、
これ治らないとそのまま多分終わりだろうなって思いながら、毎回発作が来るたびに本当に苦しんでたんですけど、それはもうね、この半年以上それはないですね。なくなりました。で、この呼吸が止まるって話については、特にパニック症をやっている方たち、すごい困ってると思うんで言っときますけど、びっくりして救急車呼んだところで治りませんからね。どこの病院へ回されても、このパニック症の方がね、一時的に呼吸ができなくなってるっていう、この状態は治す方法はないです。まあ、せいぜい抗不安剤とかそういうものを飲んで、その体の緊張をね、一時的にこの緩めることによって、なんとか呼吸を回復させようっていう、まあ、感じにはなるとは思うんですけど、どこの病院行ってもね、原因不明で終わってしまうんですね。なぜ原因不明かと言いますと、まあ、このね、なんですか、CT とかそれも取ったとしても、何も出ませんから。何も出ません。で、そういう機械の検査で何も出ないものは、病気ではないというのが、まあ、西洋医学の考え方であるんですけど、私はね、その件に関して、まあね、整体や針の先生方、何名かに自分の体を見てもらったんですけど、残念ながら、あなたの片方、左の肺ですね、がほとんど、まあ、動いてないですよと。通常、胸郭はね、大きくなったり小さくなったりとか、そういう、動きをしてるんですけど、まあ、その、背中から見てもね、呼吸がもうめちゃくちゃ小さくなっていて、たまに止まると。ね、それはまあ首から行ってる迷走神経がまあね、肺とか心臓とか動かしてんだけど、もうね、首や肩がもうガンガンに固まっていて、血流も起きてなければ神経伝達もね、時たま止まりますから、まあ、その時にね、まあこういうね、自律神経の異常は出ますねっていうことで、まあ彼らにいろいろね、まあ治していただいた結果もあって、こうしてまあ現在ね、まあ5年ぐらいかかったんですけど、呼吸が正常にできるというね、そういうところまで、復活しておりますね。その後ですね、私は4ヶ月ぐらい前だと思うんですけど、ヘルストロンという機械をね、まあちょっと中古のものを譲り受けまして、それも使うようになりました。ヘルストロンについては1日ですね、1時間ぐらいを目安にやってますね。そしてこのテスラバイオヒーラーに関しては、ベッドの下に置いてあるんで、寝てる間ですね、そういう時に、まあ、作用しているということで、初めうちはね、めちゃくちゃこれ気に入ったんで、出かける時もね、腰のベルトの袋の中にこれを入れて持ち歩いたりとかをしてました。ただ、だんだん体が、まあ、安定してきますとね、これ結構これ重たいもんで、まあ、いいやっていうことでね、まあ、畑仕事とかそういう時にはもう持っていかなくなったんですけど、まあ、たまにその、出かけるときですね、鉄道写真なんか撮りに行くときは、ちょっと私は外出するときは、必ず母親がね、付き添っています。80の母親なんですけど、やっぱちょっとそういうね、私が特殊な発作を起こすといいますか、そういう危険性があるということで、まあ、なんかあったらっていうときに、まあ、ついていってもらっとるんですけど、この缶をですね、袋を入れて、まあ、母親に持たしますと、母親が居眠りしてるんですね。で、なんかよく眠れるわ、とか言ってるんですけど、そういう意味でね、私以外の人間でもなんか効果あるんじゃないかとね。まあそのようには思っていますね。それで、ヘルストロンの話ですけど、ヘルストロンは今度4ヶ月ぐらいになりますけど、あれはあれで効果ありますね。だからこれのおかげで1段階も2段階曲がり、ヘルストロンのおかげでさらにまた上がったみたいな感じで、ちょっと相乗効果がね、お互いあったなと。まあそんな風には思ってますね。これを買った時に特に日本語の説明書とかそういうのはなくって、ただその範囲1メートルぐらいに置かないと効果ないよぐらいのことがちょちょろっと書いてあっただけなんですね。で、英語の説明書とかもなく、一応この缶に書いてあることがまあ全てかなと思うんで、ちょっと読みますね。まあ、テスラバイオヒーリング、テスラバイオヒーラー4アダルツ。大人用ってことですね。だから子供はこれ使っちゃいけないってことですね。なんかもう剥げてしまってるんですけど、字が。いかに私がヘビーユーズしたかってね。今だからベッドの下に置いてるんじゃなくって、もうくっつけてます、体にね。布団の中に入れているっていう状態でやってますね。Increasing Life Force Energy in Your Space と書いてあるんで、まあその Life Force Energy ですね。まあ、人体のエナジーをこのインクリースするというふうには書いてありますね。増やすということですね。パッケージは 500ml でウェイトは1キロで、
シェルフライフ、これ36マンスって書いてあるんですけど、まあ、一応3年はね、使用期限はあると言いますか、別に3年は持つっていうことでね、いうことなんだそうですね。字見えますか？ちょこっと見ますね。テスラバイオヒーラー for adults can be used in the home なんて書いてあるな。この画面見ながら言いますね。ホームオアオフィスと。まあ、ですから家とかね、まあ、オフィスで使ってくださいよと。simply place this device within 1 meter from the user ということで、まあ、1メートル以内に置いてくれと。the closer the device is placed to the user より近ければ、the stronger life force energy will be これ消えちゃったんじゃ、will be やと思うけど、will be available と。だから、より近いほどパワーがあるぞっていうことが書いてあるんで、私も最初ね、遠くにしやったんですけど、これは早く聞かせなあかんわってことで、だんだん近づけていたわけですね。use it at least 8 hours a day と。少なくとも1日8時間は使ってくれと。you can use it 24/7 って書いてあるんですけど、これはね、7/24。どういうことやんな。you can use it 24/7。まあ、7時間は使わなあかんっていうことかな。はい。this device comes, ここ消えちゃったね。なんとか activated to create a, create harmony,アスエンバイロメントかな。8時までに出しといてくださいだって。はい、すいません、なんか母親の声が入ったかもしれませんけども、続けます。ね、ちょっとこの辺消えちゃってるもんでわからんねんけども、要はその8時間は使えよとか、体に近づける方がパワーは強いぞっていうことやと思うんすわ。はい、this device is constantly generating life force energy at least for 3 years とかってので、まあ、その3年間は持つぞっていうことだね。ほんで、なんだ ?keep the device sealed, あれ ?sealed and placed it in a clean and、dry environment と。まあ、綺麗で、乾いた環境に置いてくれっていうことで、水の中入れたりとかそういうことはダメだよってことだと思うんですね。プリグナントウーマン and チャイルド under 5 years of age should be not use this as a device ということで、その妊婦と5歳未満の子供は使っちゃダメって書いてあるもんで、やっぱ結構ね、これね、パワーがね、その、なんていうんですかね、この繊細な状況の方たちにとっては強いっていうことだと思いますね。まだ説明文が書いてあるので読みますが、Understanding Life Force Energy と。この Life Force Energy、体のこう力学エナジーっていうんですけど、まあ、なんか僕もわからないですけど、これね、例えば東洋医学で気候とか、その気の流れとか、そういう言い方しますよね。で、僕もよく、東洋医学の方行きますので、気って何ですかって、聞いとったことあるんですけど、気は来たって言うんですね。で、気は血流ですか、リンパですか、生体電流ですか、それともホルモンの流れですか、何ですかって言うんですけど、気は気だって言うんですね。ですから、そういうものを全部合わせた、そのエネルギーの流れを気というと、いうふうに、まあ、東洋医学で捉えていると思っていて、ですから、このライフフォースエナジーってやつは、多分、気の流れ。だから、気って言っちゃうと、本当に何っていうことなんですけど、まあ、先日のね、動画で言ったように、その、なんていうかな、量子物理学的な、エナジーというか、エネルギー流れで言えば、波動エネルギーのことを気と言って、その、まあ、原子のさらに奥の方の、ね、奥っていうかね、細かい粒であるその量子が波動エネルギーを起こしているっていうね、そして流れているっていうかね、振動しているっていう、まあ、そういう概念を気というのかなというふうに、まあ、私は捉えていて、ライフフォース、見えないですね。
ナイフホースなんかエナジーかな、エナジーはネイチャーリン、ネイチャーエクジストインザヒューマンボディアンザインザエンバイロメントフィリングアワーホームオアオフィスウィザストロングナチュラルなんとかヘルプユアヘルスアンドウェルネスってことで、これごめんなさい、本当消えとるもんでわからへんやけど、でも多分なんていうかな、この木というエネルギーは本当は自然界にもあるんですよっていうことを言ってると思うんですね。で、ワンセットオブなんとかバイオデバイスキャンインクリースザアマウントオブザヘルスエナジーアバイラブル注意って書いてあるけど、まあ、多分この、まあ、このバイオヒーラーでそのね、気の流れを、まあ、良くするんだと。バイ、なんだな、これ、ビーイングかな。インザ、なんとか、エンバイロメントオブザ、エナジー。すいません、もう文字が消えちゃってるんで、ちょっともう、どうにもならんねやけども、まあ、ここに関してはすいません。本当に文字がわからないです。ステイト、これメントやと思うよね。これ R に見えますけど、N だと思うね。ステイトメント。オールインク、ナチュラル&セーフとね。まあ、ここがちょっと、この単語わかりませんけど、てかナチュラルでセーフだ、ものだと。All ingredients are tightly sealed in the container. 何か知らんけど、全部このコンテナーの中に、まあ、シールされているから、まあ、安全だと思うっていうか、安全だっていうことで、No radioactive ingredients are, we, じゃあほら。まあ、要は、レイディオアクティブなものは、レイディオアクティブなものはないっていうことですから、まあ、放射性元素みたいなものは、入ってないぞと。いうようなことかなと。まあ、安全だということが書いてあるんじゃないかと思います。すいませんね、これ、詳しくは、このホームページがあるんですよ、この会社。どこやったかな。E メールと www.teslabiohealing.com とありますので、まあ、ちょっと私の感はこれ剥げちゃってるのでね、詳しくはそっちで見る。はい。それで、まあ、結論を申し上げますが、私は個人的に使ってこれは効果があったので良かったと思ってますし、3年間ね、使えるって書いてあるんで、少なくともね、多分5年ぐらいも持つと思うんですけど、中に石がね、そうやって波動を起こしているんであれば、5年ぐらい持つだろうなとは思うんですけど、だから僕としては買ってよかったなとは思ってます。ただ、1個79,800円もするんで、もう私のように全財産はたいてでも病気治したいっていうぐらいね、強い意志を持って、その、物事を考える気持ちのない方にはお勧めしないということで、まあ、ただでやれることもいっぱいあるんですよね。ストレッチやヨガでもいいし、お風呂にゆっくり入るのでもいいし、ね、太陽光を浴びるのでもいいし、森林浴とかね、お散歩とかできる人は やったらいいと思うし、だからただでもできることはいくらでもあるんで、お金がないっていうかね、長く病気やるとお金なくなってくんで、そういう方に私は別に買いとかそういうことはまあ一切言うつもりないです。ただ、それをこそね、まあ、余命3ヶ月とか余命6ヶ月とかっていうことを言われちゃって、どこの病院行っても無理って言われた人たちにとっては、もうこういうものが最後の砦になるわけですね。で、私が思うに、まあね、余命6ヶ月で、まあ、例えばね、預貯金が何百万かあって、ああ、俺死んだらこれ誰に分けようかなと思った時に、いや、待って、誰にか分ける前に自分に使えようっていう、僕はそういうふうに思ったんですよ。うん、だから、こういうことやったんですけど、結果として、一命を取り留めたと言いますかね。まあ、まだ完全には治ってませんけど、でも結構、元気になってきてるんで、いいかなっていうふうに、まあ、僕としては思いますね。で、初めこれ買うときもね、結構な金額なんで、すごい迷ったんですね。で、ネットとかで調べても、アメリカ人の人たちが出てきてね、結構いいぞ、みたいなこと言ってる。で、この日本だと、
長期間実際使った人たちのレポートがほとんどなかったんですよ。で、悩んで、で、ちょっと知り合いにね、ソニーの技術者の方がおられたもんですから、その方に聞いたんですね。で、もう退職しておられるんですけど、ただ特許も取ったぐらいの、まあ、すごい、こういう電気系統の、ものっていうんですかね、力学系統の、その、専門家だったもんで、聞いたら、そんなもんまがいもんに決まってるだろうって言って、めちゃくちゃ怒られちゃって、ね、偽だわ、嘘商品だとかってね、まあ、物も現物も見ずにね、そういう、そんな振動周波数が200、500、そんなバカなことあるかとか言ってね、本当に、クソみそに怒られちゃったんですね。で、別に僕はそのことに対して腹が立つとかそうじゃなくって、本当はどうなんだろうっていう、うん、もうそれは誰かに聞いて確認するとかじゃなくって、もう自分でやるしかないっていうふうに思ったんですよ。でもこれは、もう未然を切ってね、自分で人体実験するっていうことで、まあやってみた結果、僕としては良かったんで、まあ僕は聞きましたけどっていうね、そういうレポートとして、まあ出させていただいたっていうことで、うん、まあそうですね、まあどうですか、こんだけ缶が汚くなるぐらいよく使ったっていうか、まあよく使ったってもうこれ、置いてるだけですよ。布団の中に置いてたり、たまに外出するときにね、その腰のポーチに入れたりとか、なんかそうやってしてるだけですけど、今こうやって写真に写すとね、こんなにこう外見傷んで文字が消えるぐらいになってたんだっていう。まあそのぐらいこれヘビーユースしたっていうことで、一応私がこれをね、愛用していると。うん、そしてその本人がこれでおかげさまで病気結構良くなってきたぞって言ってるっていうことだけは一応ね、まあ紹介として、言ってきます。ただ、ね、それが皆さんが絶対治るかどうかっていうことについては、まあちょっと私もね、その絶対保証しますよとかそんなことは言えないし、なんとも、正直それはなんともですよ。ね、整体や針をやってもらっても全く効かんっていう人もいますし、いやー先生ありがとう、今日すごい楽になったわって帰ってかせるお客さんもいっぱいいるんで、それはもう、ね、なんともということで、まあ、ご自身の命はご自身でのお考えで守るしかないというね、まあそういうことで、まあね、今日はまあ、締めくくりということですね。どうも失礼いたします。